本日は DB セールスで、提供しているいくつか のサービスの中で、特に私が担当しているもののいくつかをここでご紹介したいと思います。よろしくお願いします。で、文献情報といってもどんなものかっていうと、大体皆さん想像がつくのはこういう感じで、研究をされている方でしたら何度もこうあれ見てると思いますが、これ光らないのかな。研究で何かしら成果が出たら、文献で発表しますよね。でこの流れはもう長いこと変わってなくて、今さまざまなデータベース等が出てはいますけれども、特に生命科学の分野で研究成果が出たら、その成果は主にこの文献の中に自然言語で書かれていますと。でその自然言語で書かれた文献がたくさんありますので、自分の研究に関連する他の研究者の情報を取得するためには、検索をします。でその検索をするために、最もよく使われているものが、パブメドだと思います。で今回事前のアンケート調査でパブメドを利用されている方が結構多いということが分かりましたので、これに関して最初はDB セールスのサービスに先立って、このパブメドの情報もいくつか検索のために有用だと思われるものもこちらで紹介したいと思っております。で、この研究の成果がパブメド等を通じて検索されて、で中身をまた読んで新しい知見を得たりしながら、またこう自分の研究にフィードバックしながら次の成果を出していくっていう、こういう感じで、ぐるぐる回っているということで、文献と文献情報というのは非常に研究活動において重要なものになっているんじゃないかと思います。でその中で今回はこの DB セールスで提供している3つのサービスをこれから紹介します。で、それに先立って、今申し上げましたけど、パブメドの最新情報をこちらで軽く紹介します。でパブメド自体は最初1997年にウェブインターネット上で公開されたものになっています。ですので今年が2019年ですので、結構な年ですね。もう20年以上経ってるわけですね。でそれの間にいくつかどんどんサービスの内容も変化してきて、当時その97年に発表されたものと比べるとだいぶ変わってきています。で今年終わって来年からさらにこう数新しくなるというところも分かっています。でそのパブメドで検索できる文献の数ですね、その数がどれぐらい増えてきたかっていうのがこちらの、グラフになります。でこのパブメドはそのインターネットを介して検索できるサービスですけれども、文献情報そのものはそのパブメドが立ち上がる前から収集されていまして、そのメドラインという形でデータベース化されていました。そのメドラインに含まれている文献の数も合わせてどれぐらいその変化してきたかっていうのがこちらのグラフになっていまして、これが1945年ですね。この1945年に発表された文献の数で、パブメドにメドラインに入っている文献の数がこのぐらいだったのが、こういう形でどんどんこう伸びてきていますということです。でこちらこの数がこの、30の100万ということですね。ここで、3000万ということですね。なので最新のパブメドで検索できる文献の数はもう3000万件を超えているという形になっています。でその97年に、パブメドがサービスを開始しましたけど、それに先立って96年から少しずつそのインターネット上で見えるようになってきたんですが、その当時はこんな形でしたね。まだ、ここが3000万ですけども、当時、約23年前は、だいたい1200万件が検索できる状態でしたということで、この23年で倍以上に増えているということが分かります。でこれ左のこの縦軸がトータルの数で、右のこの縦軸が毎年何件新しくパブメドに追加されたかっていう数になっています。でその数も、当然この伸びていまして、100万件以上を1年間で追加されているような状況になっています。でこの96年にその新しくパブメドがインターネット上でオープンに誰でも使えるようになった時のこの第1回目の検索が行われたセレモニーの写真がここにありまして、でこれがその当時のゴア副大統領ですね。ゴア副大統領がこの机に座って最初にパブメドの検索をインターネット上でしたという記録的なものになっています。
で、現状今申し上げましたけど3000万件を超えていますと。で、まあ、2018年だけで117万件が新しく追加されているので、これを、1日あたりに換算しますと3206件ということで、もうこの1日だけでも3000件以上が新しく追加されているというような形で、非常に多くの文献が次々と、パブメドに追加されている状況です。で、その検索対象になっている文献を出版している雑誌の数ですね、その数がもう5200件もありますというのですね。なので文献数も増えてますし、その文献を出版している雑誌の数も、かなりの数になっているという現状があります。で、その検索がどれぐらい行われているかっていうのがこちらの表になってまして、で、大体2013年からこう順番に書いてありますけども、パブメドで検索されている件数が、大体2019年の段階でも33億件ということですね。33億回パブメドを検索しているということになっています。で、この下の、この内訳は、こちらがそのウェブのインターネット上のブラウザを使って検索されている件数で、下がそのプログラム的にその、パブメドっていうのはその皆さんがよく利用されていると思うんですけど、パソコン等でそのウェブページから検索する方法の他にも、プログラムを書いて自分でそのプログラムから検索する方法も提供されていますが、その方法で行われている件数が大体22億件ありますよという感じになっています。で、最新のパブメドは、皆さん多くがそのパソコンだけではなくて、iPhone やその他のスマートフォンからも検索が行われてますので、そのスマートフォンの画面に合わせたインターフェースも用意されていて、こんな感じでその小さなスマホの画面でも分かりやすいようなインターフェースが提供されています。で、その特に検索文字を入れることももちろんできるんですけども、スマートフォンですからあまり文字を入れるのも大変ですから、このトレンディングアーティクルズっていうのがすぐに見えるようになっています。で、このトレンディングアーティクルズが何かといいますと、これは最近そのパブメドでよく検索されて閲覧されている文献がどんなものかっていうのをここで紹介してるんですね。なので、たまたまそのご自身の研究分野とはちょっと違うかもしれないけれども、パブメドでどんな文献が今人気があってよく読まれているかっていうものをここで見ることができるようになっています。で、このパブメドトレンディングアーティクルズなんですけど、これが本当に実際どういうふうに変化しているのかなっていうのをちょっと定点観測してみたんですけども、これがこの、小さいんでちょっと詳しくは分からないと思うんですが、これ、2ヶ月分なんですね。最新のがもう先週末で、でこっちが、今年の9月の21日になってます。で、この2ヶ月間の間にこっちが、トレンディングアーティクルの1番で1位、2位、3位って感じで、ここが10位なのでトップ10ですね。トップ10の文献がどういうふうに変化したかっていうのをちょっと見てみたんですけど、1日1回ずつするとこんな感じでこう目まぐるしく結構変わっているってことが分かります。これ2年ぐらい前から時々これを見て、そのトレンディングアーティクルズにどんな文献が入ってるのかなっていうのを眺めてたんですけど、最初の頃はこの順位が全く変わらない日が3週間とかずっと続いて、突然その後にまたガッと動いてまた変わらないみたいな感じのこともあって、ちょっとこのトレンディングアーティクルズのプログラムが怪しいのかなと思ってたんですけど、だいぶその辺の問題は解決されたみたいで、最近はこのような感じで本当に今まさにどの文献がたくさんパブメドを経由して検索されて読まれているかってことがちゃんと反映されるような形になっていることが分かります。で、パブメドの最新情報としてちょっとここでご紹介したいんですけれども、こちらが今まで、今もそうですけど、ここトップページ行くとこれが見えますが、これが来年の1月からこっちに変わるってことが発表されました。で、これ見た目もだいぶ変わりますけど、見た目以外にもさまざまな変化が起きているよう で、それを今こちらも検索で、できるように提供されてますので、こっちで検索するのと同じようにこちらの新しい方でも検索して、何か気づいたことや希望があれば NCBI の方に連絡なり報告すると、それを対応してもらえるかもしれないという状況になっています。なんでこれですね、これが、新しいこの画面 で、こっちが今
トップページに見えているものです。でこれが来年の1月にこう切り替わって普通にパウメドのページに行くとこの先ほどの新しい方の画面が出てくるようになって、で今トップページで見えているサービスの方はある一定期間はそのまま並行して提供されるけど、そのいずれはそれを止めて検索するそもそものものがなくなるようなこういう計画が決まったようです。で新しく何ができるかというとこんなことが書いてありました。でまあこれはあれですね、あまりそのユーザーから見るとあまり変わらない部分のものも書いてあるんですけど、まあ、本当に実際試してみると分かるんですけどかなり検索が早くなってます、今のものよりも。なんかあのこちらが何か入れてそれに対するウェブのページの変化がすごいあのレスポンスが良くなっていてなんかサクサク動いているような感じに見えます。なので、まあ、その辺をいろいろと試していただいていろいろなんか問題点やちょっと気づいたことがあると、まあ、フィードバックっていうボタンがついてましたのでここですね、あのこれですね、ここにフィードバックがあるのでこのどのページ行ってもこれがついてますので何かしらこちらの新しい方のインターフェースを使って気づくことがあったらそこからコメントを出すっていうことがいいかなと思います。でこれがその新しい方の検索結果で、こんな感じになってますと。で検索キーワードを入れて検索するとこういうふうにその結果が出てくるんですけども、こっちに文献のあれですね、そのキーワードにマッチした文献の情報が表示されます。で特にその今回、まあ、これは例として今ちょっと流行り始めているインフルエンザウイルスって書いたんですけど、そのキーワードを入れるとこんな感じでその入れたキーワードとマッチする部分がより太く表示されて、自分が入れたキーワードがこのヒットした文献のどういうところに出てきているかってことも分かりやすくなるということですね。でそれからこの左側の方に行くと、そのインフルエンザウイルスに関連する文献がどういう形で毎年何本あの発表されたかっていうのがグラフになっていて、で、まあ、最近だと急激に一旦あの発表される本数が増えた後少し下がってるっていうようなことが分かります。でさらにここがあのマウスであのドラッグすることができるようになっていて、そのどの年代に発表された文献を検索対象にしたいかっていうことも簡単に絞り込むことができるようになっています。であとこの辺、まあ、あのアブストラクトだけとかあのフリーでアクセスできるフルテキストだけをこっちに表示してくださいとか、さまざまな条件をここでクリックマウスですることで簡単にその絞り込みが行われるということになっています。であと、まあ、このこれから私がこうどんどん発表していく中でこう出てくるところのページなどについては全部このできる限り下にそのどうすればそのページに行けるかっていう URL を貼ってありますので、あの同じものを再現するのは簡単なようになっていますので、この、講義の終わった後に自分でこう試してみたいという時はこの下に書いてある URL を参照していただくと同じことができると思います。でこんな感じですね。で、1件そのうちの文献の情報を見たい場合はこんな感じで出てきますと。で、まあ、これは、現在のパウメドで検索した結果とあんまり変わらないかと思うんですけど、基本的にはこのメーターアブストラクトタイトルの他に大きく変わっているのはこっちですね。こういう感じで、あのこれが、検索結果の一件の文献に関する情報のページを上から下まで全てこう書いたものなんですけど、何が載ってるかっていうと上から順に、まあ、タイトル、オーサーズとかアブストラクト、それからフィギュアですとか似てる文献、どれぐらいこの文献をサイテーションしている文献はどんなものがあるかですとか、それをこの文献が参照している文献は何があるかとか、こういうものがこの辺のこのエリア、このエリア、このエリアって形で全てあの表示されています。でこれがその上から下まで順番にこうスクロールしていくとその場でこう表示されていく感じになっていて、非常にあの高速にレスポンスのいい感じ あのインターフェースになっています。でこう順番に見ていくとこの下にこのメッシュタームって書いてあるところがあるんですね。でこのメッシュタームの部分がここにありますよってことなんですけども、うん、このメッシュタームについてどれぐらいあのあの普段の検索で利用されているかってところなんですが、このメッシュタームを使っている方ってどれぐらいいらっしゃいますか。でこのメッシュターム実は非常にあのパウメドを検索する際に重要なあの機能になっているので、ぜひ今回このメッシュターム あの機能についてあの知っていっていただければと思いますけども、そのここに書かれていたここの赤い部分ですね、この文献情報のメッシュタームの部分を拡大するとこんな感じになっています。
これですね。これ要はこの文献に書かれている内容としてキーワードとしてどんなものがあるかっていうのがこう一覧になってるんですね。で特にこの星マークがついているのが、この文献の中で中心的な課題になっているものなんですね。だからでこの、今紹介している文献についてはそのインフルエンザのウイルスの中でも特に、フィジオロジーですとかエンザイモロジーケミストリーなどについて の議論が展開されているということが分かるようになっています。でこういった情報が全てのパウメドで検索できる文献に基本的についてますので、逆にこういったキーワードから対応する文献を探すことも簡単にできるようになっています。ですので今回ちょっとこのメッシュタームを使った活用法をここで紹介したいと思います。でメッシュタームっていうのはどんなものかといいますと、階層的な概念構造になっていて、一般的なよりアブストラクト抽象的な表現のものからよりスペシフィックな細かいものまでが全て提供されていて、その概念関係の広い狭いの関係もちゃんと定義されているものになっています。でタームとしてはだいたい3万弱あります。でこの3万弱のターム概念にそれぞれについて同じ意味の別の表現ですね、シノニム同意語と言われているものも定義されていて、それまで含めるとさらに非常に多くのターム語彙がメッシュタームの中に含まれています。でこれを一つ一つの文献についてどうやってつけているかといいますと、実際に人が読んでつけているわけですね。でこの NCBI の NLM というところにはそのメッシュタームを文献を読んでつけるためのスタッフが100人ぐらいいるというふうに文献には書かれています。ということで新しくこの雑誌で文献が発表されますと、それをざーっと読んで、で先ほどのようなキーワードを全部つけていくっていう作業を行っています。でこれが非常にやはりコストもかかっているだけあって非常に有用なキーワードになってますので、他の文献検索サービスやそのライフサイエンスに関する文献情報を含めているデータベースの中で特にメドラインが特徴的で優れているっていうポイントは、ここのメッシュタームが全部の文献情報についているっていうところになります。ですので、パウメドで自分に興味のある文献を探したいときにはメッシュタームを使うっていうのは非常に有用な手段になっています。でこれ毎年毎年その見直しが行われているんですね。でその時 の、状況や研究の成果に合わせて必要なものは新しく入れるし、あまり使わなくなったものは別の言葉と変えたりなくしたりっていうことが行われているわけです。行われています。で今度は新しく2020年に登場する、特にその最近流行りの人工知能とかに関するものとしてもこんな新しい、メッシュタームが追加されているんですね。なのでパブメドといいますと生命科学、や医学系の論文をたくさん、メインに入れてますけども、その中でもその最近のこういった情報系の技術がたくさん使われている論文が増えてきてますので、それに合わせてこういう新しいキーワードがメッシュタームとして追加されることが決まっています。で毎年だいたい3万弱3万程度のタームの中の300近くがこういう形で新しく追加されているので、率にするとだいたい 1% ですよね。 1% ぐらいが新しい語彙としてメッシュタームに追加されるってことが行われています。で逆にこう削除されるのはこんな感じになってまして、削除される数の方が追加される語彙に比べると少ないので、基本的には全体としては増えていく傾向にあるってことが分かります。でこれを使ってどうやって文献検索をするかというところをこれから少し紹介したいと思います。でこういう感じでこのメッシュタームから検索するためのインターフェースがちゃんとパウメドと同じインターフェースの中には用意されてるんですね。でここで、ここにインフルエンザウイルスという形で同じようにキーワードを入れると、これに関連するメッシュタームがたくさん出てきます。でここもこんな感じでこう順番にこう出てくるわけですね、関連するメッシュタームが。で、インフルエンザウイルスをより専門的なというかメッシュタームで言うと、このオーソマイクソビリダエっていうんですね、ちょっと発音が分かり難しいんですけど、これをなので自動的にその全然インフルエンザウイルスっていう文字上は関係ないと見えるようなものもちゃんとこうヒットするようになっていて、意味的に重要度関連度の高いメッシュタームがちゃんとリストアップされるような仕組みになっています。
でこんな感じでそのどうやって検索するかというところですけども、一旦その今のインフルエンザウイルスというふうにキーワードを入れて、でメッシュタブの関連する候補が出てきた後に自分の興味あるものをクリックするとこういうページに移りますので、そうするとその中でも特に、まあ、今回のこの例ですとジェネティクスに興味があるよとか、でさらにその特にインフルエンザウイルスが文献の研究中での課題の中心になっているものだけにしてほしいとかっていうちょっとした細かい条件もたくさんつけることができます。でそういう形をあの、決めながら最終的にここでその検索パブメド検索をするためのキーワードを作っていくんですね。でそれを最終的にこうクリックすると検索が行われるようになっています。でそれからこのページを見るとこの下の方にこういうふうにこういくつかのメッシュタームの階層構造も表示されていて、でこれがまあインフルエンザウイルスの、 概念としてのトップ概念になってますけど、それよりも抽象的な概念としては RNA ウイルスとか、さらにその上の概念としてウイルスって書いてあります。でさらにこの逆にこっちのより詳しいメッシュタームの中にはインフルエンザウイルス A ですとか B とか C っていう形で、こういう感じでその概念のこう階層構造がちゃんと表示されていて、でその中で特に自分に興味ある文献見たいときに、もっとインフルエンザウイルスの A に関するものが私は見たいんだっていうときはここをクリックすると同じようにこの画面が表示されて、でそれに関連する文献だけを探すことができるようになっています。ですのでぜひこれからもしあの文献を探すときにキーワードだけだとあまり自分の欲しかったものがすぐに出てこないっていうときはこういう使い方も試してみるといいかなと思います。でこんな感じであの検索が行われます。で他にあと、皆さんまあ中心的によく使われるのはそのアメリカの NCBI が提供しているパブメドだと思うんですけども、他にヨーロッパの方に PMC っていうのも表示あの提供されてまして、でこれはあの、まあ、基本的にはパブメドとそのパブメドのフルテキストですね、オープンアクセスになっているフルテキストを主に提供している PMC っていうものがあって、でそっちの文献のアーカイブが同じく、アメリカの NCBI、NLM からも提供されてるんですけど、その一方であのヨーロッパの方からも PMC というものが提供されています。でこちらはその検索対象となっている文献の集団は、まあ、基本的には変わらないんですけども、インターフェースが独自のものになっています。で特に こちらも新しいものを今試しているっていう状況なんですけども、何が違うかといいますと、そのヨーロッパの方の PMC の検索サービスっていうのは、まあ、パブメドの方のアブストラクトだけのものだけではなくて、その PMC といわれるそのフルテキストの検索も一括して検索できるようになっています。あのパブメドは本当にパブメドのアブストラクトだけが検索対象になりますけども、で、PMC のそのフルテキストを検索したい場合はPMC の方のサイトに NCBI の場合は別々に独立して検索をしなくてはいけないんですけども、ヨーロッパの PMC は全てが一括して検索ができるようなインターフェースになっています。ですのでこんな感じでそのアブストラクトも検索できるし、そのフルテキストの中のキーワードも合わせて検索もできるっていうところが特徴的なものになっています。で他にその、PMC、アメリカの方の PMC や、パブメドが提供している文献情報の他に、ヨーロッパの場合はあのパテントとか他のいくつかのアグリコリアレコードとか NHS のものとかっていくつかのヨーロッパの各機関が提供している文献も検索できるようなサービスになっています。ですのでこちらももしご自身にとって便利だなという場合は試してみるといいかなと思います。でこちら そのヨーロッパの方の検索を使うとさまざまなキーワードがハイライトされる機能がついてまして、でそのハイライト機能がその色によってどういったキーワードがハイライトされているかっていうのも自分でオンオフができるんですね。で例えばその遺伝子やタンパク質だけをキーワードとしてハイライトしたいですとか、疾患名だけをハイライトしたいとか、そういった検索結果に対する付加的な情報を自分でオンオフできるようなサービスになっているところがアメリカの方のパブメドなどと違う点になっています。こちらも試してみるといいかなと思います。
ただこの辺はその、メッシュと違ってこの人が実際に目で見てつけているわけではなくて、これは基本的には自動的にコンピューターが計算して、これが多分遺伝子名でしょうとか、これがタンパク質遺伝子名でしょうというものを判定しているものになりますので、精度としては人が見ているものよりも、ある程度若干間違いも含まれている可能性はありますけれども、基本的には精度はそんなに悪くないので、これを使って文献の中に書かれているものをより分かりやすく見ることができるようになっています。はい、でここまでがその、DBCS ではないところで提供されている文献情報 の、 サービスでした。でこれから DBCS の方で提供しているサービスを紹介したいと思います。でアリとインネクセスとコリル でこの2つは先ほど の安塚さんの発表の中でも少し触れていましたけれども、よりこれから詳しく説明していきたいと思います。でアリですね。で、皆さんもよくご存知だと思うんですけど、本当に生命科学の分野の文献ではたくさん略語が使われていると思うんですが、これはそのメドラインの中で使われている略語の頻度に合わせてその文字の大きさを変えたものになってます。ですので、よく CI とか CT とか MRI とかっていうものがパブメドの中ではよく使われている略語ということが分かります。でこんな感じで非常にたくさん略語があるわけですけれども、でその文献が増えるに従って、3000万件というふうに先ほどお伝えしましたけど、略語もどんどん増えてるんですね。で新しく文献が出るとそれに合わせてその研究成果の中で新しい概念が出てきたりしますので、そこで著者の皆さんは新しい略語をどんどん作っていくわけです。ですので略語もどんどん増えています。で略語の方はその同じ表記であっても、例えば PC とかそういう形で略語ができたとしても、その PC が実際にはどんな意味を表現しているかっていうものが必ずしもわからない場合が多いんですね。なので PC といっても分野、研究分野によって頭の中に出てくる意味が違ってるということが多い状況になっています。なので、多義語が非常に多いわけですね。なのでそのまま自分がいつも研究している分野で関連する文献だけを読んでればあまり困らないかもしれないんですけれども、ちょっと違う分野の文献を読みたいとか共同研究をするなどしているうちに別の文献を読んでいると、同じ略語が書いてあっても実はそこでは全然違う意味で使われているかもしれないわけなんですね。でその辺を簡単に調べることができればいいんじゃないかと思って、アリというものを作るということになりました。でなんかその今の文献はどんどん新しく1年間に100万件も増えてますから、もちろん世の中には略語辞典というものが出版はされてるんですけども、それを最新の文献の情報まで反映しながら作っていくと非常に大変なことになってしまうわけです。なので、オンラインで簡単に、アクセスして確認することができればいいかなと思っています。でこんな感じでアリがお手伝いしますよという感じですね。でどんなものかと言いますと、特にアリの特徴として、せっかくの DBCS という、日本で提供しているデータベースですから、略語に対する正式名称が英語だけではなくて日本語の表記もあれば、その日本語の表記訳大訳も表示することができます。でさらにその先ほどメッシュの説明をこちらでしましたけれども、略語が使われている主な研究分野もメッシュタームを使って表示することができます。この辺はもうアリでしかできない。他にもいくつかその略語のオンライン上のサービスはありますけれども、アリの特徴としてはこの辺あります。でその他にその どこでどの文献で最初にその略語が定義されて紹介されたかというものも簡単に分かるようになっていますので、その自分が知りたい略語がどこの文献で最初に使われてどんな研究だったかというものも簡単に見つけることができます。でその他に同じ文献で使われている別の略語、これも表示することができますので、対象となっているこれから調べたい略語自体が
まあ、あまり馴染みのない略語だったとしても、その検索結果に出てきている他の文、同じ文献で出ている他の略語を見ていくと、それに馴染みがあれば、あ、もしかしてこの略語はこの分野で使われている、こういった意味で使われているんじゃないかっていうものを ある程度想像ができるようになっているっていうところが特徴的な機能になっています。でこれが、まあ、検索の結果の例ですね。今回この例としては SPF っていう略語を検索した結果が出ています。でこの結果は、まあ、先ほどその一つの略語であってもいろんな意味があるってお伝えしましたけど、その意味がここにすぐに出てきているわけです。で一番そのパブメドの中で SPF を使っている論文はどういう意味で使っているかというと、特定病原体属のスペシフィックパソジェンフリーという意味での SPF なんですね。一般的で言われるのはよく日焼け止めのクリーム等で SPF って書いてありますけども、SPF は実はこの3番目に来てますね。なのでパブメドの中では一番メジャーではないということが分かるわけです。2番目に多いのがこの S フェーズフラクションです。で3番目にそのサンプロテクションファクターという意味での SPF が来ています。でそれぞれこの場合は1514回、491回、440回使われているということが分かります。でそれぞれその主な研究分野として、ここは獣医学で、S フェーズフラクションが腫瘍に関する研究で最もよく使われていて、で、まあ、SPF の日焼け止めのサンプロテクションファクターについては皮膚科学の分野で主に使われているということが分かるということで、まあ、この辺見ながらこの自分が知りたい略語の意味がどの分野かっていうのも分かりやすくなってるんじゃないかなと思います。でこちらがその文献ですね。最初に使われた文献がここに表示されています。でそれぞれそのより詳しい情報を見ることができるようになっていて、その辺がこの辺のアイコンになっています。でこれをクリックするとその略語に関すると、正式名称に関する情報の詳細なページに移ることができます。でこれがその一例ですけれども、これがサンプロテクションファクターのページですね。でここに、どんな何年にこのSPF とサンプロテクションファクターというペアで論文が発表されたかっていう、まあ、グラフがちょっと出るような形になっていて、でこれは新しい順ですね。新しく発表された順にその SPF サンプロテクションファクターという言葉を使っている論文のリストがこういう形で表示されるようになっています。でここの辺をクリックするとそのSPF とサンプロテクションファクターっていう意味の使い方としては同じなんですけども、ちょっと途中に大文字小文字の違いですとかハイフンが入ってたりとか、そういった微妙なバリエーションがあるわけですね。その辺の実際本当文献の中で使われているバリエーションをここをクリックすると展開して見ることができるようになっています。でこれはどんなふうにしてこれを出しているかというと、これも全部人が見ているわけではなくて、コンピューターの計算機を使って自動的に出しています。で例えばこういう文献の中のアブストラクトがあって、でその中にこういうふうに書かれている場所があった場合は、自動的にこの部分がその略語 でその略語に対する正式な表現がこれですよっていうことを見つけ出すっていうことを3000万件の文献全部に対して行っています。でこれがこういう、結果として最新のアリに入っているものはその略語と正式名称のペアがだいたい2320万ペアありますと。でこれは重複も含んでますので、ユニークのペアになるとだいたい396万という形になっています。でこの辺もここに、まあ、小さくですけど URL が書いてありまして、ここを全部クリックすると現在今のアリに入っているこの数を見ることができるようになっていますので、ご自身で、まあ、時々確認していただいて、また増えたなみたいなことがその場で分かるようになっています。でこのアリーのサービスなんですけど、まあ、今みたいに、まあ、単純に、略語を入れてその検査結果を見ていただくだけでも全然もちろん構わないんですが、他により発展的な利用もできるようなサービスとして提供しております。でまあ、それがその FTP においてその丸ごとデータベースをダウンロードできるっていうサービスになっています。でこれはその毎週更新しているので1週間
に1回そのずつその新しく発表された論文を全部あの新しい略語が入っているかどうかを見てデータベースを更新してますので、その結果を全部丸ごと見たいという方はこの FTP サービスを使うと分かります。で、他にあのウェブのプログラミングをされている方ですと、まあ、聞いたことあるんじゃないかと思うんですが、こういったそのソープですとか、あまりまあソープは最近全然使わなくなっちゃいましたけど、あとレストですとかあのスパークルっていうような方法で、プログラムを介してあのアリーの情報にアクセスできるようになっています。その辺の情報を詳しくはここにアクセスしていただくと分かりますので、ご興味ある方はぜひご覧いただければと思います。でこんな感じですね、うん、この略語のアリーっていうふうに入れていただくとすぐに見つかるようになっています。で、これも先ほど八塚さんの方から紹介ありましたけど、あの統合テレビの方で動画チュートリアルも提供してますので、アリーの、ま、より詳しい使い方ですから、実際どんなふうに出てくるかっていうものを動画で見たいという方はこちらにアクセスしていただければと思います。でこれがそのウェブで検索できるアリーのサービスの他にスパークルという検索方法を使って出してくるとどんな結果が出るかっていうものの例になってまして、でこれはその研究分野を全部つけてるっていうふうにお伝えしましたので、今度逆にそのある特定の研究分野でどんな略語が使われてるかっていうものをあの頻度情報とともに知りたいっていうようなことが、このスパークルっていう検索言語を使って検索すると簡単にできるようになっているという一例です。でこの場合は例えばこのバイオロジーという分野なのでどんな略語と展開形がたくさん使われているかというものを知りたいという場合は、こういう感じの検索がの結果が得られますよというところですね。で一番多いのが HIV-1 でしたと。でこれが約まあ1万6千件あります。で次が RT という略語で、これがリバーストランスプランスプラーゼっていうところで、トランスクリプテイゼですね、逆転者酵素という意味で、まあ、7600回出てますということが分かるということがこうバーッと見えるわけですね。でこれもここの URL にアクセスすると同じものを再現することができるようになっています。でさらにこのスパークルっていう方法を使って何ができるかっていう一例として、そのユニプロットとの連合検索っていうのがあるんですけど、ユニプロットは多分ご存知の方も多いと思うんですけども、これはその、まあ、タンパク質に関するあの非常にリッチでよく使われているデータベースで、あのスイスの方の SIB が提供してますけども、この SIB の提供しているユニプロットも同じようにスパークルという検索言語でアクセスできるようになっています。でこのスパークルという言語を使うと、特にそのユニプロットの利用あの管理者に何か言うこともなく検索ができるようになってますし、アリーについても特に管理者やなんか特あのどなたかに新しくこれを検索したいんですということを申請することもなくその場で使えるんですが、それを合わせて検索することもできてまして、でその例としてこんな感じでユニプロットのスパークルっていうところに検索に行って、その一部をアリーの日本語の略語とその正式名称の情報を付加して同時にあの一括して検索できるようになってます。でこれはあの特にこちらとこちらを何かあらかじめ示し合わせて作ったわけではないんですけど、それぞれがそれぞれの情報を提供しているだけなんですが、それをうまく使うとこんな感じで、あのユニプロットの提供しているタンパク質とそのタンパク質名が日本語で出てくるみたいなことも簡単にできるようになっています。でこれがあのスパークルの検索のあの問い合わせ言語の書かれたプログラムの一例なんですけども、こういう形でスパークルで問い合わせを書いてこちらのユニプロットに投げるとこの結果が得られるという形になってます。でこれが内部的にアリーも使ってるわけですね。でその辺の検索もここの URL にアクセスすると再現できますので、あの興味ある方はこちらをアクセスしていただければと思います。はい、で次がインメクセスですね。でこれはあの、まあ、英文中に出くわす悩みをちょっとここに書いてますけども、こういったものに対応したいなっていうサービスになってます。で、まあ、特にそのネイティブではない場合に英語で論文書くときにいろいろ困ることがあると思うんですね。でこの、まあ、前置詞を確認したいとか、うん、英単語で特にこの綴りがうろ覚えのときによく分かんないけどどんな
続いたったかなとか、まあ、いくつかこう投げてますけど、こういうことが起きてるんじゃないかなと思います。でこれに対して何か簡単に調べるサービスがあると便利だよねと思って、こうイミエクセスがこの辺をお手伝いしますよということで作ってます。でこんな感じですね。これも単純ですけども、まあ、高速ですよってことですね。まあ、論文を書きながらちょっとささっと調べたいので、いちいちこう手間かけたくないですよね。なのでまあ、スマホでも、まあ、パソコンでも何でもいいんですけど、とにかくその辺にこうインターネットにつながっているコンピューターがあれば、そこでささっと簡単に調べたいということで高速なサービスを目指してます。で特にいちいち全部単語全部入れてから検索始めていては、そういうさっきみたいなうろ覚えなものがあったりすると面倒くさいので、もう入れたそばからどんどんとその検索結果が出てほしいということで、この3文字以上入れると、その3文字叩いた文字列に合わせた検索結果が次々に出るようなものにしています。でそれが出た後にさらにその関連する論文情報にも簡単にいけるようなサービスになっています。これが一つのその結果の例なんですけども、例えばこの場合は correlated with っていう表現を検索して、でそれがどんな実際にパウメドの文献で使われているかっていうものの例になっています。でこれが一つ一つがその検索結果の部分がハイライトされていて、それが一文になっている場合はこんな感じになっているというところですね。なので、まあ、これもこちらでアクセスしていただくと、これを実際にご自身のパソコンで確認することができますので、見ていただければと思います。で、他にそのインメクセスを使っているもう一つの機能として、その関連語を調べる機能があります。で、これはどんな機能かと言いますと、例えばこの unknown っていう単語があったときに、ボキャブラリーがあまりないと、いつもアンノウンの意味の時にアンノウンっていう単語しか出てこなかったりするんですが、他の文献でアンノウンと同じようなコンテキスト で使われているどんな単語が他にあるかっていうのを簡単に調べられるようになっています。ですので必ずしもその、同意語には限らないんですけども、よくこのアンノウンっていうような単語が使われている時には他にはこんなものも使えてますよっていう例がこう出てきます。ですのでこの場合はアンノーンの他に、まあ、アンデファインドとかアンクリアとかアンサーテンとか出てきて、そっか、まあ、ここでアンノーンっていつも使っちゃってるけど、今回じゃアンクリアっていうのも使ってみようかなとか、そんな感じで、まあ、自分のこう論文の中の語彙を増やすお手伝いができるんじゃないかなと思っています。ですね、この機能もぜひ使っていただければと思います。でここに URL がありますので、これとぴったり同じ結果を見たい場合はここをアクセスしてみてください。で他にあとこんなこともできるよっていう一例なんですけど、副詞ですね、この例えばこの場合ですと was correlated with っていう表現がありますけど、 was correlated with 自体は、まあ、それはそれでよかった、でももう少しそれをニュアンスを伝えたいという時に、例えばここで言うと positively とか significantly とか出てきますけども、こんな感じでその correlated with にどういった副詞をつけるとまあ、自分が言いたいことがより伝わるかっていう時にこれを試していただくと、他のすでにパウメドの中で使われている副詞の例がバーッと一覧で出てきますので、これを見ながら、あそうか、自分が書きたかった副詞はこれだなみたいな感じで見つけていただく気づきの一歩になるといいなと思っています。これは頻度順に書いてありますので、まあ、一番この場合はポジティブリーが多く使われていて、次にシグニフィカントリーが使われて、次にネガティブリーという感じですね。インバースリー、ハイリー、ストロングリーという感じでつながっていきます。なので、まあ、よく使われている単語の中でより自分の伝えたい気持ちと合うものを探していただければと思います、はい、これも同じくここに URL があります。で、まあ、この辺このサービスなんですけど、同じようにそのウェブを使って検索することもできますが、その他にまたプログラムからもこの機能を使うことができますので、もしそのプログラム自分のウェブページに埋め込みたいとか、そういう気持ちがあったりする、もしくは他のサービスの一部として使いたいっていうところに興味ある方はここにアクセスしていただければと思います、はい、でこれもこうやってやると検索するとすぐに行けます。で同じように東郷テレビでもサービスの紹介がなされていますので、興味のある方はこちらも見ていただければと思います。
で最後にコリルというサービスを紹介したいと思います。はい、でコリルですね。これ、はい、まずある文献に関する第三者からの視点ということで、例えばこのある文献を読んでました。でそのある文献についてその文献を読んだ他の研究者が論文を発表している場合に、その論文についてどんな評価をしているんだろうかってことを知りたいと思うときはありませんか。それとかあと、まあ、他にこの文献を引用するんであれば他にはどんな文献も合わせて引用されているのかなってことも簡単に知りたいなっていうところもこともあるんじゃないかと思います。で特にまたこの英文を書いているときについては、うん、ある文献を引用したときにはどんなコメントを英語として書いてることが多いのかなっていうのも参考にしたいなっていう時もあるんじゃないかなと思うんですね。でこういったものについて、まあ、ここのコリルが全部お手伝いしますよというところでこのサービスが出てきます。でこれはもう何をするかっていうと、今のこう問いの答えのために特定の論文についてその引用論文の記述を検索できるんですね。でこれは引用記述っていうのはどんなものかと言いますと、そのある論文を引用して例えばイントロダクションにこの彼らは誰々さんはこういう成果を残しましたって書いてあると思うんですけど、例えばそういう部分のこの誰々さんはどういった成果を出しましたっていうものが引用記述というふうにこのコリルでは言っていまして、その引用記述を検索できるようになっています。でさらにその特定の論文について同じようにその論文を他の論文からは合わせて別の論文は何を提供サイテーションしてんじゃないしてるのかっていうことも検索できるようになっています。こういうのを強引用って言います。これはもう少し後で説明しますね。ちょっと言葉だけだと分かりにくいので。で現在どれぐらいそういったその引用関係がこのコリルで提供されているかという情報がいくつか書いてあります。でこれはそのパメドは3000万件あるんですけど、そのうち特にその PMC っていうそのフルテキストがオープンで提供されているサイトにおいて再利用が許可されているものがいくつかあるんですね。でそれが245万件あるんですが、その245万件について文献中に書かれている本文を全部コンピューターでスキャンして、でその中のその先ほどお伝えした引用記述を抽出するっていうことをしています。全体としてパブメドの3000万件からすると約 8.2% ほどになります。まあ、ちょっと割合としてはあまり高くないと思われるかもしれないんですけども、これは最近そのオープンアクセスでアクセスできる文献の数が増えてますので、例えば2000年以降とか2010年以降っていう形で絞るとよりこの割合が高くなるような傾向になっています。で逆にその引用される側ですね、非引用される論文の数がコリルの中ではどれぐらいあるかといいますと、これは特にその本文がなくても分かりますので、そういう意味ではここでは1185万件が非引用される対象の論文としてコリルに入っています。これはだから3000万件から見ると約3分の1を超えたものになってまして、かなりのカバーされてるんじゃないかなと思います。でこれ大体年に 2,3 回新しくデータを追加して更新してるんですけど、現在は今年の10月に更新した結果が得られるようになっています。でその強引用についてこう説明しますけども、これこんな感じですね。このまず自分が興味ある特定の文献ではこれだとします。でこの文献について例えばこの文献がこのイントロでこの文献のことをコメントして引用してましたとか、この文献はディスカッションでこの文献を引用してましたっていう情報がありますよね。でその辺を全部こう取ってきていて、でコリルはこの文献に対してこういう文献がこんなものがありますよっていうのと、こういう感じで引用してますってことが分かるようになっています。でさらにこういうそのこの文献を引用しているこれらの文献が一緒に引用している他の文献があればこれも検索できるようになってますので、この文献とよく一緒に検索されている、つまりこの文献を読んでいる人はこの文献も読んでますみたいなものが簡単に検索できるようになっています。でこれを強引用されている論文というふうに読んでます。でこれらを検索するということがコリルのサービスになってまして、で最初にどうやってこれを検索するかというと、この対象となっている文献ですね、これこの文献のパブメド ID が分かっていればここにパブメド ID を入れます。でもしパブメド ID が分かってないけども何かしらこのキーワードが分かっているという場合はこちらに入れます。そうすると
ここにキーワードを入れるといつも使っているのと同じパブメドの検索が裏で行われて、でその検索結果が出てきますので、その中からこの文献になっているものを自分でそこから選んでいただくということになります。でそうするとこの辺の情報が出てきます。でそれがこれですね。でこれがこの、対象となっている論文 でこの論文の、引用情報がここに出てきます。でここが、その関連共引用されている論文のリストになります。ですので、まあ、この論文を引用している著者はこちらの論文もよく引用してますよってことが分かるってことと、この論文を引用しているこちらの引用論文についてはこのいくつかあった場合にその順番を変えられるようになってまして、で初期設定では新しいもの順に出てきますけども、他にどれぐらいこちらの文献もサイトされている情報がどれぐらいあるかっていうものが分かってますので、より多くの文献からサイテーション引用されている論文がこちらに一番上に出てくるような順番で表示することもできます。で他にいくつかそのですね、セクションの名前のアルファベット順ですとか、いくつかタイトルですとかパブメド順に表示するっていうこともできるようになっています。でこれもここの URL にアクセスするとこのページが出るようになってますので、再現したいという方はお試しいただければと思います。はい、で発展的な使い方でこれも丸ごと全部 FTP でデータベースをダウンロードできます。でそれから REST や、先ほどお伝えしたような Sparkle での検索もできます。で実はこの Coril というサービスは全てこの Sparkle で裏では検索されてまして、この結果もこの結果も全部 Sparkle で検索した結果をここで表示しています。ですのでこの辺のその Sparkle っていう問い合わせ言語のプログラムを見たい場合はここをクリックしていただくと見ることができます。で具体的にどんな問い合わせをしてこの表現結果が得られているかということも確認できます。でこれで、ここで検索もできて、同じく統合テレビでも動画のチュートリアルがあります。はい、以上です。